it a shake on the place. It a shake up the place. It a shake, it a shake, it a shake. Work for the beer. 皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。S のシャックです。皆さん、元気だといいな。今日ですね、セルフメイドサイファーっていうサイファーリアクション作りたかった。サイファーは大好き。なんか、日本のサイファー大好きだから、なんか、その、動画を、見て、絶対リアクション作って方がいいと思った。でも、なんか、そのサイファーのラップたちは、コウイチ、カンディ、サトル、イレーザ、メディテロとゾトンデウェーブですね。コウイチ、カンディ、ゾトンデウェーブ聞いたことある。でも、サトル、イレーザ、メディテロ、聞いたことない。そして、なんか、その3人のラッパーを、聞いて楽しみです。はい、初めて、聞いて楽しみです。はい、そして、Let's go! 見ましょう。お願いします。楽しみよ。カンディ、Let's go! Let's go! Woo! Woo! 待ってうますぎ。待って、うますぎ。おい待って、うますぎじゃん。マジで元気になった。もう一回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 。ごめんね。でも、ちょっとびっくりじゃん。OK、キャンディみんな楽しみよ。絶対知りなかった。すごいじゃん、日本のラップが。ウーなんかカンディのフローが、やばいけるの生きられるのカンディ。すげえ。誰タトル、オッケー。強い声。強い声。なんか、そのエモーションがいいよ。なんか、ヒップホップから、サトルじゃん。サトルのこと、まだ知りたいよ。もっと知りたい。いいね。そのゆっくりのラップ、もう好きだよ。いいレーザー、オッケー、いいレーザー。なんか、オットと、なんか、みんなのラップが、なんか一緒に、アタックよ。アタック。DJ の小さす、大好き。胸バック。let's go, Eraser. Let's go, Eraser. Okay, Eraser. 聞こえるよ。メディテロ。Okay, メディテロ。靴好き。いいね。メディテロ好きじゃん。なんか、なんか、エクセテンタションとか、フローあるよ。あるんだね。ちょっとリラクシングフローあるね。すげえ。ゾットンのウェーブ。コウイチ
外のウェビーよ、じゃないよ。うい、コウイチ、コウイチ、イエイ、うまい、すごい、すごい、みんなかっこいいじゃん。みんなかっこいいよ、そのスタイルとか。なんか、コウイチのと、俺のキャメがちょっと同じだね。コウイチ、みんなうまかった。あ、ゾットンドウェイ見る。そんなことと思った。あ、ゾットンドウェーブは DJ だった。オッケー、わかった。でも DJ はもううまいじゃん。すごい。びっくりした。全然なんか、日本のサイファーは、なんかみんなフローとかは、なんかいろんなアメリカとかイギリスのラッパー、コラブルに、なんか、今、3人じゃない、その5人のフローが、その5人のフローの方が、上手と思う。上手と思った。びっくりじゃん。まだびっくりよ。なんか、もちろん日本人がラップできるですけど、もしたら日本に、行ったことない。日本に行ったことないなら、もう、日本語わかんないなら、多分、その、日本の文化、わからないと思う。そのことと思う。みんな何と思いますか？なんか日本のラップと、なんかイギリスとかアメリカのラップ比べるに、日本のラップはどうと思いますか？はい、知りたいです。すごい。みんなうまい。みんなまだ聞きたい。みんなまだ聞きたいよ。絶対聞きたい。でも、みんな何と思いますか？コメント欄で教えて、like バットも押して、チャンネル登録したなら、なんて、チャンネル登録して方がいいだから、チャンネル登録してください。ただ、俺はエースのシャックです。君はフレーズです。見て、ありがとう。じゃあ、